はい、どうも。はい、ちょっと待ってください。はい、なんかね、今日、やばいんですよ。ちょっとやばいことが起きてるんですよ。はい。痛い。映すんじゃねえってね。はい。わかりました。痛い。どんな感じにやばいかを今から見せてみます。はい。やばくないですかこれ。台風が近づいているからね。あの人の足を見てください。かなりのチャップンです。これ、多分ですけど、10センチぐらいありますね。なんかすぐ近くに川があるんですけど、そこが漏れちゃったらしく、こんな感じです。ここを見てください。ほら。こんな感じで、結構やばいことになっているんですよ。まあこんな感じなんですよね。ほらもう、あっちなんか。やばくないですか？ちょっと、開けますよ、ほら。ゴミが浮いているんです。はい。このようにね、ちょっと外は台風でやばくなってる。まあみんなもね、注意してください。まあみんなのところはどうなってるかわからないですけど、まあ言っておきましょう。気をつけて。はい、バイバイ。